少し今夜は帰らない、帰りたくない。誰が待つというの、あの部屋で。そうよ、誰もいないわ今では。歌わないでください、その歌は別れたあの人を思い出すから。飲めばやけに涙もろくなる。こんな私許してください。外は冬